Welcome to Healing Mose。皆様こんにちは、モーセ姫です。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。まずお知らせしたいことがございます。このボールペンですとか、このブレスレット、はい、今手作りで作っております。興味のある方、ぜひ概要欄のモーセ姫のショップ見てみてください。今日は2024年2月4日からまた新しい1年、とっても大きな1年が始まります。なので今日は立春からの3ヶ月の流れをしっかりと見ていきたいと思います。先ほどちらっとカードを出していたんですけれども、まずこちらのカードはアドバイスとして、そしてちょっと今は見えないんですけれども、1234567種類のカードを使いながらしっかりと深掘りをしていきます。それではカードを直感で選んでみてください。1番の方、2番の方、3番の方、本日も心を込めてリーディングいたします。はい、それでは1番の方見ていきます。まず今のあなたの状況をこちらのルノルマンカードで、そして立春からの流れをこちらのルノルマンカードで見ていきます。はい、じゃあいきますね。もうちょっとシャッフルしようかな。はい、じゃあいきますね。はい、まず出たカードが本、道、タワー、はい、ライダー、月、魚、なんか金運がね良さそうな、気がする。蛇、熊、船。はい、まず1番の方、今、あなたが悩んでることっていうのがこの中心に月というカードが出たので、恋愛のこと、そしてもしかすると、母親、お母さんになりたいとか、そういう方が1番の方は多いのかなっていう感じがしています。そして過去の状況から見ていくと、複雑な恋愛をしている人、なかなか悩みを外に打ち明けることがなかなかできなかったりとか、ライバルっていう存在だったり、もしくは例えば妊活の人とか、例えば友達で赤ちゃんが生まれた人とか、義理のお姉さんとか、例えばねお母さんとか、そういう風な近い人間関係、もしくは複雑な恋愛の方が多いのかなっていう感じがしています。で、今からこちらのカードでもしっかりと見ていくんですけれども、今の未来の流れを見ていると、
あなた自身がすごくこう解放されるとか、例えば旅行に行く、転職をする、違う病院に行くとか、何か旅立ちというものが出ているんですね。そしてあなた自身がとてものびのびと、なんか生き生きとこう過ごすことができるという感じです。今の今はあなたの中でこうどっちの道に進んだらいいんだろうっていう風なこうものすごく今悩んでる状況って出ています。今の今はですね。でもその悩みが解放されて、私はこの道を行くんだっていう次のステップとか新しい道というもの、それがすごく出ているような気がしています。じゃあ実際に、じゃあ2月の4日からの立春の流れ、実際にどういう流れになっていくのか見ていきたいと思います。すごくね、なんかこう明るい感じがしますけどね。はい、じゃあ出していきましょう。すごい太陽が出ましたよ。おー、ね、なんか太陽と月がね、すごくなんか父親と母親とかね、ものすごく明るい、それが出ているので、まずすごくなんか元気のポジティブなイメージがあるかな。すごい星太陽と星、天体カードがバンバンって出ましたね。はい、そしてここにも蛇が出ました。蛇ね、蛇、なるほど。やっぱりこうあなたの中で、こう近い存在の女性とか、複雑な恋愛っていうのはもしかしたら、あるのかもしれないを見てください。ここもまた魚が出た。かなりすごいですけどね。花束です。中心に花束。願いが叶うけどな。さあ、そして2は鎌。はい、クローバー、怒り。はい、お待たせしました。この1番の方なんですけれども、ここをね、2月、3月、4月というふうに読んでいこうと思ってるんですけれども、まずですねこの中心にこのね花束が出てるんですよ。花束っていうのは愛の告白とか運命の出会いとか嬉しいプレゼントとか、もうそれが出てるんですよね。なのでこの3ヶ月、今が2月の4日からの3ヶ月っていうのはとにかく幸せなことがいっぱい起こるよというふうにお伝えしたいです。そして2月には特にこれね、2月の10日前後かなと思うんですけれども、あなたにとっていらないものがこう、なんていうのかな、いらないものをこう捨てていくっていうこう断捨離がすごくあるような気がします。そしてこれは刈り取るっていうイメージもあるから、今まで頑張ってきたことがようやくなんか大きな成果、これが金銭的なものとか名誉とかそういうことかもしれないし、もしかしたらこう赤ちゃんとか、例えば恋愛とかそういうことでなんかね返ってくる可能性もある。もしいらないものがあるとか、例えば腐れ縁を切りたいとか思うのであれば、なんかここはすっきりとできるというふうにも出ています。そしてもし1番の方がダイエットをしたいとか部屋をきちんと片付けたいっていうんだったらむちゃくちゃいいですね。
もうそれがすごくいい運気を呼んでくれるっていう風に出ています。そしてこの3月のこの幸せ具合がすごいですね。もう星っていうとね、もう願いが叶う。クローバーもあなたがとてもラッキーな出来事に出会う、そういう風に出てるので、出会い、恋愛、金運、仕事運、赤ちゃん、なんかもう全部の願いがはっきり言って叶うでしょうっていう風な感じが出ています。そして4月になると、ここに蛇が出ているので、もしかしたら何か例えば、新しい生活になる方が多いと思うんですけれども、そこで例えばあなたが、ちょっと目立ってしまって、あなたが嫉妬される可能性っていうのもあるかもしれないし、もしかすると何を考えてるかわからないような、ちょっとこの人は敵なのかな、味方なのかなみたいな、そういう人に出会う可能性もあるというふうに出てるので、人間関係がものすごく広がっていくと出ている時期なので、この人のことをしっかりと見ていった方がいいかなと。この人はかなり頭がよくって、ルックスは華やかな人で、この人がもしかしたらものすごくクレバーで素敵な人かもしれないし、もしかしたら裏があるかもしれないというふうに出ているので、人間関係があなたにとってプラスになるかな、マイナスになるかな、どっちかなっていう風なものが出ています。でもかなりいい方向に行きそうな気がしています。実際にちょっとこのカードでもどういう3ヶ月になっていくのか見ていきましょう。はい、スピリチュアルガイド。あなたの直感も大切にしてほしいし、あなたのご先祖様とかが、それはあなたのことを見守ってくれています。いろいろな適切なアドバイスくれそうな気がしていますよ。今度はタロットでもうちょっと見てみましょうかね。2、3、4。2月、すごい運命の輪。2月、3月が、ソードの9のリバース。はい、そして4月、はい、もうカップの3。はい、あと1枚ずつ出そうかな。やっぱりいいですね。よし、今度は上から取っていきます。はい。カップの2。タワーが出ましたね。はい。はい、そしてワンドの8のリバース。はい、じゃあ2月なんですけれども、やっぱりここにね太陽も出ているんですけれども、運命の出会いもそうだし、自分のソウルメイトに出会うっていう風な感じです。運命があなたの味方をしてくれます。魂の片割れの人と出会うっていう風な感じもあるし、また再び出会えるっていう意味では復縁の可能性も十二分にある。なので、これは新しい出会いを求めている人もそうだし、もしかしたら腐れ縁を切って新しい出会いがあるっていうことも考えられる。すごくやっぱりね、太陽が出ているだけあって、ものすごく素敵な1ヶ月になりそうですよ。2月の4日から。そして3月がこれが今まであなたが苦しかったことに対していろいろ崩れること、崩さないといけないことっていうのがもしかしたらあるかもしれないんだけれども、そのことによってあなたの願いが叶ったりとか、
あなたになんかこうお守り的な人、あなたをこう守ってくれるような人っていうのが出てくるっていう風にも出ています。そしてこれがね、想像の9のリバースなんですよね。なのでこうとってもこう苦しかったことが終わる。終わってなんか新しい次のステップ、次の幸せに進んでいくっていうのが2月かな。そして3月、ここにカップの3っていう、飲み会のカード、女子会のカード、そういうもしかしたら送別会だったりとかいろいろあるかもしれないし、ワンドの8のリバースが出てるので、若干こう人間関係でこう少し行き詰まり感とか、なんかこう例えで言うと若干こう便秘するような感じで、ちょっとこうなんかスムーズに流れない部分も一部あるかもしれない。どうしてかというと、やっぱりそれがね、蛇っていう存在が出ているから。でもここにカップの3が出てるので、とにかくこう人との交流、新しい出会い、習い事、そして仕事面っていうのはかなり有益、プラスになっていくのかなというふうに出ています。やっぱりね、いいんじゃないかな。その123を見てもやっぱこうトータルで見るとすごく素敵なカードが出てるかなっていう感じ。ちょっとここでねアドバイス見ていきます。はい、今回出たのがなんか誰かがあなたの人生からこうなんていうのかな、去っていくっていう風なもの、椅子が開くっていう風に出ているんだけれども、これはなんかこの釜とか、このタワーとなんか関係してくるのかなっていう感じがするんですよ。椅子が開くんだけど、この椅子にまた誰かがこう入れ替わりでこう座ってくれる可能性もあるし、一旦去ったと思うあの人がまた来てくれる可能性もあるのかなっていうふうに思っています。はい、じゃあこの1番の方にとって何月生まれの方がラッキーパーソンなのか見ていきましょう。はい、これかな。はい、3月生まれの方。3月生まれの方がまずあなたにとってのラッキーパーソン。もしかするとあなたにとてもこう有益なアドバイスをくれたりとか、なんかこの3月生まれの方がちょっとスピ系の人だったりとか、霊感があったりとかする人かもしれない。非常にこうあなたに寄り添って親身になってくれる人なのかなっていう感じがしています。はい、そして、このカードでも、見ていきます。これかな、2枚かな。はい、すごいですね。見てください。この NEXT few weeks なので、やっぱり2月2月中にあなたにとって笑顔になること、嬉しくなることがあるっていう風に出ているんですよね。すごくこれはこのね2月のこの流れが特にやっぱり few weeks だから、遅くとも2月の下旬ぐらいかな。下旬にはなんかあなたがこう笑顔になるような、笑顔を取り戻すような、そういう出来事があるのかなっていう感じです。はい、じゃあこちらで、天使様からあなたへのこのカードをね、すごくこうどっちかっていうとこう柔らかいんですよね。はい、見ていきましょう。贈り物だ。すごいですね。もうね、ここでもね、もう花束っていうものすごく嬉しいね、贈り物が受け取るというふうに出ています。あなたへのメッセージが、見てください。この1番のあなたへも人生は神様からの贈り物なんですよ。そしてね、この花束っていうのもあなたにプレゼントがあるとか、
喜びがあるとかなんですよね。そしてこのカードも贈り物っていうと、もうすごくないですか。人生には様々な贈り物が用意されていて、あなたが受け取る時を待っているのですと。私は、はっきり言って特に今さっきこのフューウィークスだから、もしかしたらこの3月に入ってすぐとかね、そういう可能性もあるかもしれない。なんかこう新しい出会いとか、なんかこうあなたを分かってくれる人とか、あなたの味方になってくれる人とか、なんかそういう新しい次のステージがなんか出てくるような気がするんです。で、それに対してはあなたはその受け取るだけで大丈夫。大きな大きな幸せがなんかやってくるんじゃないかなというふうに出ているので、ぜひ楽しみにしていただきたいなと思っています。もうね、花束が出てるので、もうとってもとっても嬉しいこと、恋愛や赤ちゃんや復縁やいろいろな仕事が決まることとか、そういうあなたに嬉しいメッセージが入ってくるというふうに出ています。はい、これが1番の方へのメッセージです。はい、それでは2番の方、こちらのルノルマンで、今あなたが悩んでいること、そして未来も見ます。でもこちらのルノルマンで、これから立春からの3ヶ月どうなっていくかというのをしっかりと見ていきます。はい、じゃあまずはい、じゃあ開いていきます。ファーストカード、子供が出ました。フォックス、クマ、本、中心にリングが出ましたね。はい、道、はい、あの人のカードかな。鳥、太陽ね、ここ未来なので、あなたにとってなんかね、新しい道が出てくるとか、あなたを後押ししてくれるような、なんか明るい道とか、あなたを応援してくれる人が出てくるっていうのがまず未来で出ていますよ。未来がかなり明るいカードが出て、すごくいいかと思います。で、今あなたが悩んでいることっていうのが、ここに本が出てるので、複雑な恋愛だったりとか、これものすごくいわゆるマイノリティな方になるかもしれないんだけど、例えばあの人の子供を今例えば妊娠しててとか、まだあの人に言ってなくてとか、なんかそういう可能性もあるかもしれない。あとは、秘密の恋愛とか、あの人とすごく年が離れているっていう、なんかね、上司との恋愛とかかもしれないんだけど、いろいろ恋愛のこと、あの人のことで悩んでいる。そしてもしかしたら、ご主人との間の赤ちゃんっていうことで悩んでいるっていうことにも、もちろん見ることができます。で、今あなた自身はいろいろなゴシップだったりとか、どれが正しいニュースなのかとか、なんか今すごくいろいろ混乱しているような感じに見えるんだけれども、今からの道というのが、あなたがすごく自信を持って正しい道を進むことができるとか、あなたのことを応援してくれる。例えば
お母様かもしれないし、もしかしたらあなたをすっごく推してくれるファンというか、そういう人かもしれないというふうに出てるので、すごくなんかね、自信が、あなた自身がこの道でいいんだみたいな、そういうふうな力強さというか自信というか、そういうものをすごく、なんか出していくのかなっていう感じがしてるので、まず明るいカードがすごく出たよかったです。はい、じゃあ実際この、これからの流れ、立春からの2月3月4月、はい、じゃあ見ていきますね。さて出たのが、ほらここがね、道、同じカードがね出たの。はい、道、よいしょ。クローバーだ。2がすごく出てるね。2、22、2。はい、そして星ですか。素晴らしいですよ。2月、特に偶数の日とかがね、むちゃくちゃいいかもしれない。すごい太陽だ。ダブル太陽、すごいです。2番の方だしね。はい、そしてここに同じ鳥が出た。でもね、今回はものすごく嬉しいビッグニュースって出ている。はい、ワンちゃん、これはいいんじゃないでしょうか。さあ、そして、はい、同じところに同じクマ。ものすごくなんていうのかな、強い味方ですね。魚、これ上司とか、仕事とか権力、お金なので、大きなお金とか遺産とか入ってくるかもしれない。そしてここにあなたのカード、もういいですよ2番の方すごいですね。いや、いいですよ。もうね、もう星でしょ、太陽でしょみたいな感じで。そして時期で言ったら、この左の縦が2月、そして真ん中の列が3月、そして一番右が4月なんだけど、2も3も4もいいよね。いやどれもいいな。いい。どういう出来事が特にかっていうのを、なんかね、嬉しい、ものすごく嬉しいニュースが入ってくるとか、結婚が決まるとか、赤ちゃんのこととか、復縁とか、なんかね、もうすごい良さそうですけどね。はい、こちらのカードを開いていきましょう。これかな。はい、これ仲直りとか和解っていう意味があるんですよね。もちろんこれね、復縁っていうのもすごくあるし、ここがものすごく絆が眩しいというか、やっぱり運命の人とかソウルメイト、そういう風な人とは一旦、例えばですよ、離れたとしてもやっぱりつながってるんだよねっていうことを知らせてくれる、なんかその3ヶ月になるような気がします。これが友達、家族、運命の人、赤ちゃん、全部考えることができるかな。ちょっとここのねカード見てみますね。これアドバイスです。はい、出たカード、ダークマン。これ男の人のカードなんですよね。ここにあなたのカードが出ているので、あなたから見たあの人っていう風な感じで考えていただいてもいいし、なんかあなたがなんか待っている人、もしくはあなたの運命の人、もしくはあなたが何か連絡をしたいあの人とか、なんかそういう可能性があって、なんかキーマンになります。そして赤ちゃん、なんかこれね、男の子の可能性あるのかなというふうに思っており、カードタロットでもね見ていきたいと思います。234234、よいしょ。はい、
これがラバース、違う、これラバースですね。ラバースのリバース、はい、そしてカップの10のリバース、はい、ソードのエースのリバース、はい、はい、カップの7のリバース、はい、ソードのこれはナイトのリバース。おっと、これ見事なぐらいに全部これはワンドのリバースが出たんですよね。でこれ全部リバースですよね。で私の中のルールで出たカード全て今回6枚出そうと思ってたんだけど、全部リバースが出た時はこれを正位置に変えていいというマイルールがあるので、これを正位置で読んでいくと、こう今までぼやっとしてた関係とか、お二人が私たち何なんだろうとか、なんかもしかしたら絆が切れかかってるような人たちがまた再び連絡が取れるとか、愛し合えるとか、そういうものが出てるのが2月。そして3月が、これがカップの10とソードのナイトなんですよね。なんか結婚とか家族とか、すごく精神的な幸せ、それがものすごくあるとか、ものすごく進むっていう風に出てるので、なんかあっという間に話がまとまったりとか、家族に会ったりとか、家族が増えたり、やっぱここでもなんか男性のカードが出てるかなっていう感じなんですよ。そして、ここでも男性のカードでねはい、ソードのエースとワンドのナイト、この4月のなんか第1週目ぐらいかなに、なんかあなたがなんか仕事での例えばやりがいだったりとか、ものすごく大きな成果を残せたりとか、すごく情熱的な人との出会いがあるとか、すごく大きな急展開があるとか、そういうことが出てるので、やっぱりどのカードを見てもはっきり言っていいかな。で人物カードが多いんですよね。人物カードが多くて、なおかつなんかね、あの人のカードとか未来のあの人のカードが出てるので、今誰かがいる方はその人だと思うし、もしなんか出会いを求めているとか、例えば赤ちゃんを待っているっていう方であったら、これはその人とかその赤ちゃんっていう可能性がむちゃくちゃあるかなという感じです。いや、すごいです、はっきり言って。じゃあこの3ヶ月であなたにとってのラッキーな星座、それを見ていきたいと思います。これかな。出たのがまず6月。6月生まれの方があなたにとってとても幸運な人と出ています。もしかしたらあの人がなんか6月生まれだったりすると、なんかね、運命の人だったりとか、今234で見てるんだけど、6月ぐらいにすごく大きな出来事がより幸せな出来事があるのかもしれないのかなと思っていて、これアドバイスでも見ていきます。これとこれかな。そしてこちらのね、このカードもこれ見てください。愛に包まれるって出てるから、あなたの2番の方のこの3ヶ月っていうのは本当にもう愛がいっぱい溢れるんじゃないかと思います。愛する愛、愛される愛がすごくいっぱいある感じがして、アドバイスが許す、いろいろな情報っていう風に出ていますね。今さっきここのね、中心のカード、これがやっぱり連絡とかコミュニケーションっていう意味もあるし、先ほどのカード、これがズバリ和解とか仲直りっていうことだから、やっぱりあなた自身が例えばあの人のことを
許すっていう意味もあるし、2人がきちんと仲直りできるよとか、誤解が解けるよっていう風なことかなっていう風にも思えます。お二人の間でコミュニケーションがきちんと取り合えることを、このカードたちは伝えてくれているんだろうなと思いますね。もう愛と仲直りとみたいなね、それが出ているので、そして、ちょっとこちらすごくね柔らかいメッセージが多いんですけれども、2番のあなたに、ちょっと待ってくださいね。よいしょ。2番のあなたに。さあカード、これ2枚出たか。もう一回ちょっとカードをねシャッフルさせてください。今がね1枚だったらこれかな。いきましょうか。じゃあこれ1枚、1枚開きました。天使様からのメッセージをお伝えします。シンプル。ここにね単純って書いてあるけど、単純だけどシンプルと読むみたいな。宇宙には単純明快なものしかありません。恐れや考えすぎで複雑にしなければ良いのです。すごく納得。ものすごく深く考えすぎたりとか、なんか怖くなってしまったりとか、そうじゃないよって。ただシンプルになんか連絡をしてみるとか、仲直りをするとか、そういうことをなんかねカードは言ってくれているような気がします。そして今回は恋愛のことや赤ちゃんのこと、仕事のこと、皆さん悩んでることはいろいろあるかもしれないんだけど、職場でも恋愛でも赤ちゃんのことでも、この嬉しい知らせとか喜びとか、きちんと話し合うこととか、そういうことがやっぱり愛って言ったらすごく難しいようで簡単な言葉にはなるんだけど、きちんと相手をお互いに思い合った言葉がなんかたくさん生まれてくるんじゃないかなというふうに思っています。すごくいいと思うな。2番の方、特にねこのあの人っていうカードもズバリアドバイスで出てるし、6月の方がラッキーパーソンという風にも出てるので、すごく楽しみにしていただきたいなと思っています。これが2番の方へのメッセージです。それでは3番の方、まずこちら、この左側のルノルマンで今の3番の方の悩みとか未来も見ていきます。そしてこちらのルノルマンでは立春からの2月3月4月の流れを深掘りしていきます。まずこの2つのカードで見ていきましょう。じゃあいきます。まず出たのがクローバー、鎌。何か新しい、取捨選択をしたいと思ってるのかな。例えば会社を辞めるとか、例えばあの人を辞めるとかね。そしてネズミ。なんかしばらくモヤモヤが続いていましたね。恋愛のことか。恋愛のことで悩んでいたのか、あの人を諦めようとするのか、例えばもう
長い、例えば片思い、復縁、複雑な関係をやめたいと思ってるのかっていう感じかな。そして子供のカード、魚、山、無知、お待たせしました。もうね、3番の方はやっぱりあなたが今ズバリ悩んでることっていうのがこの恋愛のこととか、あとやっぱり愛、言葉がちょっと難しいなと思うのが、いわゆる自然妊娠とかそういうことで悩んでらっしゃる方がすっごく多いような気がするんですよね。まず過去のカードを見ていると、なんかセックスレースもあるかもしれないし、なんか逆に僕は体だけの関係なのかなとか、そういう部分でしばらくあなた自身のこのモヤモヤが取れなかったような気がするんですよね。で、人によっては例えばお金を貸していたりとか、そういう部分でもあなた自身が今だからこそしっかり決別しなければならないみたいな、断腸の思いみたいな、そういうものがあるような感じ。頭では分かっていても頭で分かっていても心の中ではこれで本当にいいのかなとか、いやもう少し頑張ったらいいのかもとか、そういう部分があるような気がするんですね。で、今からこちらのカードで深掘りしていくんだけれども、あなた自身が少し疲れている、精神的、そして金銭的に、なんていうのかな、今はまだ決断がきちんとできない状態の未来が出てるのかなって感じがするので、じゃあ実際に今から2月、3月、4月の流れがどうなっていくのかを、じゃあこちらのルノルマンカードで見ていきたいと思います。すごく3番の方がね、苦しそうなんだよね。じゃあ行きます。クマが出た。クマ。魚が出ましたね。魚ね。このカードと同じカードが魚が出て、コウノトリが出ましたよ。このね、もやもやっとした未来が変わっていきます。2月の4日以降ものすごく変わっていて、環境変わったりとか転職をしたりとか、いろいろなものが変わっていって、金銭的にもこれ両方金運のカードなので、すごく金銭的にも潤うし、セクシャリティとしても満たされていくっていう感じがする。そしてよかったですね、星。そしてタワー。ウィッシュカードのキーが出ました。いいそしてここで鎌が出ましたね。鎌。クロス。フォックス。お待たせしました。まずここ一番左が2月の流れ、真ん中3月の流れ、そして一番右が4月なんだけど、2月あなたにとっての新しい生まれ変わりとか環境が変わる、引っ越しする、そういう人がいるみたいなんですよね。それがあなたにとってものすごくポジティブな流れになるというふうに出ています。そして3月はあなたの願いが叶うとか、頑張って動くことによってあなたの夢が叶うというふうに出ている。そして4月がこれすっごい新しいスタートなんですよ。
何かが終わって何かが始まる。もしかしたらもうこうね、今あなたが悩んでいることに対して4月ぐらいに大きな決断をするのかもしれないし、もしあなたが例えばこう復縁したいあの人とかいるのであれば、この4月っていうのも大きななんかあなたが変わるからあの人との関係も変わるような、そういう出来事があるような感じがするので、なんかここっていうのが復縁として考えられるのか、それとも新しいあなたが始まっていくのかな、どちらかなっていう感じがしています。かなりね、良かった。2月のもう立春後、この新しい旅立ち、これ赤ちゃんっていう意味もあるので、赤ちゃんがねこう来てくれるっていう可能性も2月3月もすごく出ているような感じです。じゃあ実際にタロットでも、見ていきたいと思います。はい、じゃあソードの10リバース。はい、そしてこれがコインのキング聖地。おっとすごいですね。死神が出た。はい、そしてワンドの9。助教手。いいですね。はい、コインの6。お待たせしました。やっぱりですね、私この4月ですね、4月っていうのが終わりと始まりのカードが出てるので、復縁もしくはあなたがなんかこう心に決めるっていう感じがすごくする。そして2月なんですけれども、ここでねこうやっと待っていた連絡が来るって出てるので、今まであなたがこう諦めていたこと、これが勉強、会社の例えば面接、あの人からの連絡とか、あなたがこうもうダメかもしれない、もうやめようかっていう感じの時に、なんか嬉しい知らせがポーンと舞い込んでくるという風に出てるので、やっぱり何かあなたが2月受け取るのかなっていう風に出ていますよ。出てる。そして3月がねむちゃくちゃいい3月がここねダイアルカナも出てるんだけど、ダイアルカナの助教手と、あとコインのキング嬉しいですよね。金運的にも嬉しいし、金銭的にも嬉しいし、あなたの専門分野で大きな財産を作ることができるとか、大きな成果を得ることができるとかで、この助教手っていうのは惑星でいうと、助教手はちょっと待ってくださいね。助教手は月だ。タロットじゃなくて惑星でいうと月なので、すごく直感力が強かったりとか、あと月なのでこう母、そういうこうイメージっていうのもあるんですよね。でそれプラス助教手っていうのが文字っていう意味もあるので、やっぱりこう何らかのこう連絡が取れたりとか、なんかすごく幸せな仕事、金銭的なこと、あとやっぱり母っていうことも含めて、もしかしたら赤ちゃんのこととか、あと連絡が LINE とか、インスタの例えば DM とかねで取れたりっていう可能性もあるし、なんかすごい出会いとかもあるかもしれないと思います。でこの4月が本当にあなたにとってどちらになるのかなって感じがするんだけど、この釜と死神、なんかねカードがねすごく似てるんだけど、ものすごくすっきりするか、もしくは本当になんかね今までここまで来てようやくここでもしかしたら大復活とか大復縁とかあるかもしれないし、もしかしたらもうあなたがすっきりするようなそういう出来事があるのかなっていうふうに出ています。なんか借金が終わるっていう意味もある。
そういう風な流れが234で出ているかな。よいしょ。じゃあこのカードでも今どういう、流れになっていくのか開いていきます。はい、おー、見てください。ハッピネス。やっぱりね、3番の方、幸せ。なんかね、本当にこう幸せがね、こう舞い降りてくるような、ものすごくこの女性がすっごく笑顔で幸せそうですよね。こうキラキラしてますよね。なんか明るい未来をあなたがこう手で掴むことができるんじゃないかなというふうに出てるハッピネスが出ました。そして、これもねアドバイスなんだけれども、最高の道を切り開く。やっぱりなんかね、選択ができるような気がするんですよ。そしてこれが、アドバイスで引くと、バタフライで、あなたの、状況が、いい方向に変化するよって出てるから、やっぱり良くなるんだね。ちょっと何月生まれの方があなたにとってのラッキーパーソンか、見ていきます。これかな。ラッキーパーソンが10月生まれの方。10月生まれの方があなたにとって幸せをもたらしてくれそうなんですね。そしてアドバイスも見ていきます。これとこれかな。アドバイスが見てください。いわゆるリカバリー、ができるって出てるから、こう復縁ができるとか、今まで自分でなんかこう力不足って思っていたこととか、もう一回頑張りたいと思うことができるよって出てるから、もうなんかすごく笑顔の方が多いですよね。なんか笑顔みたいな感じで、そして新しいなんかね、道が切り開くっていう風にも出てるし、今さっきのこの月、月っていうのもこの助教帝は月、ここね、月っていう惑星プラス、やっぱりこうイメージ的にはこういうブルー直感力っていうのがあるから、なんかあなた自身がこう自分のやっぱりこうだっていう道がきっとこう分かっていくような気がするんです。そしてこうもう一回頑張りたいこととか、もう一回チャレンジしたいこととか、それをきちんとあなたが自分の幸せを引き寄せることができるのかなというふうに出ている。状況はね良くなるっていうふうに出ているし、そしてじゃあ最後にこちらとても優しいメッセージが多いんだけれども、天使様からあなたへのメッセージ。じゃあ開いていきます。おっと出たカードが自然。太陽のように明るく輝いて、山のように毅然として揺るぎなく、花のようにあるがままに自然に生きましょう。なんかね、たくさんの赤ちゃんもね、なんかこう抱いている感じがするので、もしかしたら赤ちゃん欲しい方、ステップアップされる方もいると思うんですよね。で、いると思うんだけれども、それも私はもちろんおすすめなんだけれども、こういう自然妊娠っていう可能性もあるのかなとか、なんかパートナーともう一回頑張ってみようっていうのもすごく良さそうな気がするので、なんかぜひ、このね10月っていうのも一つのごめんなさい、なんか大きな時期を表しているのかもしれないし、今回は人として見ているので、10月生まれの人、そして、たくさんのこの幸せが、笑顔がなんかねやってくるよっていうか、ここにも蝶々いますね。
なんかね、長女と長女、やっぱりこう今までやっぱりこう苦しかった方は本当にこう幸せがやっぱりやってくるんだろうなと、思いますよ。で、長女のね季節っていうとやっぱり春いいですよね、本当に今から。だからすごく楽しみにしていただきたいなというふうに思っています。はい、これが3番の方へのメッセージです。